皆様おはようございます。ただいまの出席議員は17名で定数を超えておりますので、これより本会議を再開し、直ちに会議を開きます。この際申し上げます、中村勉議員から欠席する旨の届出がありましたので、ご承知をお願いいたします。お手元の議事日程により議事に入ります。日程第1、これより一般質問を行います。5番、小野義行議員。はい、小野義行議員。こんにちは、精神科医の小野義行です。事前の通告に従って一般質問をさせていただきます。1、マイナンバー制度について。1、マイナンバー制度に関する市の取り組みについてお聞きいたします。ここでは12月に控えているマイナンバーカードの仕組みを活用したマイナ保険証に注力して質問をさせていただきます。市のマイナンバーカードとマイナ保険証の普及度合いが分かるデータと、塩尻市内の病院医療機関のマイナ保険証についての対応状況をデータで示していただき、この12月のマイナ保険証への一本化、資格確認書を発行することになったこの一連の経過に対し、どのような見解をお持ちなのか、市長の取り組み姿勢と合わせてお聞かせください。次に、2、塩尻市国民健康保険証とマイナ保険証一本化についてお伺いいたします。この一本化にあたり、どのような日程内容で進めるのか答弁をお願いいたします。次に、3、マイナポータルとマイナ保険証を活用した連携サービスについて3点お伺いいたします。1、マイナポータルと市国保の特定健診結果の連携について。私は過去の検査結果も合わせて確認できるマイナポータルは非常に重宝しております。ところが、市憲法の特定健診の結果のいくつかの項目が表示できませんでした。例として、貧血に関わる赤血球数などのデータがあります。一方、妻のマイナポータルの健診結果を確認したところ、このデータは表示できています。なぜか。また、マイナポータル予防接種情報にある新型コロナワクチン接種履歴について、接種5回までが表示され、6回目以降は表示できませんでした。なぜか。以上、2つについて答弁をお願いいたします。2、マイナ保険証と塩尻市福祉医療費給付制度の連携サービスについてお伺いいたします。本制度では、医療機関、薬局等で診察を受ける際、受給者証の提示が必要になります。受給者証なしでのマイナンバーカードのみでの対応はできないのでしょうか。市の取り組みについて答弁をお願いいたします。3、マイナポータルの医療情報活用における課題についてお伺いいたします。マイナポータルの紹介活用について、市ではスマホ活用講座では取り上げられていますが、医療情報の表示に関する説明がほとんど見受けられません。医療情報に関わる内容説明について改善する必要があると思います。現状のスマホ活用講座とは別のアプローチで、もう少し実践的な方法で利便性を実感できるよう検討してはいかがでしょうか。例えば、市の特定健診の保健師さんとの面談時に、マイナポータルを活用してはいかがでしょう。また、確定申告時、会場にプリンターを設置して、
マイナポータルのサービスである医療費通知情報明細を印刷できるようにしてはいかがでしょうか。私はこの2月の確定申告時、マイナポータル上で医療費通知情報明細の機能を活用し、大変便利なものであることを実感しました。本件の答弁をお願いいたします。次に、2、災害を見据えた市の取り組みについてお聞きいたします。括弧1、災害時、他地域との対応連携についての対処方法についてお伺いいたします。災害の発生時には、自分たちの既存のリソースだけでは対応することができないので、市は事前に他の自治体や民間企業と防災協定を結んでおき、体制を構築しているものと思います。防災協定は、具体的な内容について BCP、事業継続計画を作成した段階で、自分たちでは対応することができない部分をリストアップし、それをもとに受援計画を作成し、災害時に何をどこから供給する必要があるのかを決めておく必要があると思います。そこで災害を想定した防災協定の現状について説明をお願いいたします。各区に災害時、被災者の IT コミュニケーションツールについてお伺いします。市はどのような情報伝達手段を準備しているのか、答弁をお願いいたします。括弧3、災害時の公金受取口座の活用準備についてお伺いいたします。災害時、公金受取口座を活用することで、迅速かつ確実な支給が実現できます。公金受取口座を活用して、給付することを市では具体的に検討されているのか、説明をお願いいたします。次に3、地域振興バスのダイヤ改正についてお聞きいたします。ダイヤ改正は、利用者と事業者のバランスを取りながら行われる重要なプロセスであると思います。括弧1、ダイヤ改正までのステップとスケジュールについてお伺いいたします。ステップ君のダイヤ改正が検討される時期になってきています。オンデマンドバスのルートの導入もあって、市はバスの運行方法管理が大きく変化していると思います。このような状況を踏まえ、ステップ君とのルートの運行に関する考え方とダイヤ改正に関わるスケジュールについて答弁をお願いいたします。括弧に、路線対象地域が検討準備すべきことは何かについてお伺いします。本年3月、JR 塩尻辰野線のダイヤ改正により減便がありました。これを踏まえて今後、北尾の地区ではどのような観点、視点で対処し検討すべきか答弁をお願いいたします。次に4、鳥獣被害、猿についてお聞きいたします。ここでは、狡猾な猿に絞って鳥獣被害に関する質問をさせていただきます。括弧1、セバ地区に生息する猿に装着した GPS センサーの活用について、括弧2、北尾の地区の猿被害対策の状況について、括弧3、GPS センサーが装着されていない状況での猿被害防止の対策について、それぞれ答弁をお願いいたします。次に5、エンパーク改修時の学習室の利用についてお聞きいたします。今年度、高校受験を控える受験生と PTA の皆様から、エンパークの大改修について、いくつか具体的に問い合わせをいただいております。受験生にとって、7月下旬からの夏休みは非常に重要な時期になります。先日の百瀬議員の一般質問と本質問が一部重複する内容があります。その部分は簡潔に答弁をお願いいたします。括弧1、エンパーク改修工事の日程について、括弧2、エンパーク改修工事期間中の学習・勉強スペースについて、現時点で検討している対応・対策内容の答弁をお願いいたします。以上で私からの一般質問を終わらせていただきます。
小野義行議員の質問に対する答弁を求めます。百瀬市長。小野義行議員の一般質問にお答えいたします。私からは1マイナンバー制度についての1マイナンバー制度に関する市の取り組みについてお答えいたします。本市のマイナンバーカードに関する普及状況につきましては、本年3月末現在マイナンバーカードの保有率は 70.5% であり、またマイナ保険証の登録率は国民健康保険加入者では 52.9%、 後期高齢者医療加入者では 44.4% となっており、令和2年9月から令和5年9月にかけて国が実施しました普及キャンペーン、いわゆるマイナポイント事業の際に増加した後、現在も微増傾向にあります。また市内医療機関のマイナンバーカード読み取り機の設置状況につきましては、病院やクリニックなどの医科医院では 97.4%、 歯科医院では 86.6%、 薬局では 100% の機関が機器を設置しており、市内の多くの医療機関においてマイナ保険証の利用が可能となっております。マイナンバーカードと健康保険証の一体化をめぐる経過につきましては、令和3年10月からマイナンバーカードの健康保険証利用の本格運用がスタートし、昨年12月の閣議決定により本年12月2日をもって現在の健康保険証発行を停止することが正式に決定されました。これによりマイナ保険証を基本とする仕組みに移行することが確定しておりますが、経過措置としまして有効期間内であれば最長で1年間健康保険証を使用することができること、またマイナンバーカードの紛失などの対応としてマイナ保険証の代わりとして使える資格確認書が無償交付されることとなります。制度の本格運用スタートの際には本市では該当する事案はありませんが、全国では氏名などが一致しないいわゆる紐付け誤りの事案が確認されました。この事案につきましては国が省庁横断のマイナンバー情報総点検本部を設置して総点検を実施し是正されているものと認識をしております。マイナ保険証を活用することで医療薬剤情報等の共有によるより良い医療提供が可能になるなどのメリットがありますが、高齢の方や情報弱者の方への対応など課題が多いことも認識をしております。課題を一つ一つクリアしながら着実に取り組みを進めていくことが重要であると考えております。近い将来マイナンバーカードを軸として医療に関するデータが高度に連携され、市民の皆さんと医療機関行政機関が円滑につながり、それぞれのサービスが相乗的に向上することも期待されます。デジタルを最大限活用し生活の利便性向上を図り、市民の皆様の幸福度の向上につなげていきたい、そのように考えております。私からは以上でございます。島田市民地域部長。私からは括弧2
塩尻市国民健康保険証とマイナ保険証との一本化についてお答えをいたします。はじめに3月末現在の本市の国民健康保険加入者と後期高齢者医療制度加入者のマイナ保険証の保有状況でございますけれども、塩尻市健康保険の加入者は12,244人で、そのうちマイナ保険証として利用登録をしている方は6,476人、後期高齢者医療制度加入者は18,662人で、そのうちマイナ保険証として利用登録をしている方は4,818人、登録率はいずれも先ほど市長から答弁にあったとおりでございます。本年度の健康保険証の一斉更新時の対応についてご説明をいたします。本市の国民健康保険被保険者証は毎年8月1日に更新し、翌年7月31日までの1年間の有効期限のものを交付しております。今年度の健康保険証の一斉更新につきましては、マイナ保険証の有無にかかわらず、従来通り有効期限を令和7年7月31日までの1年間とした健康保険証を7月中にお手元に届くよう加入者全員へ郵送いたします。本年12月2日に健康保険証の新規発行が終了しますが、12月2日時点で交付されている健康保険証につきましては、終了日より最長1年間は引き続き使用することが可能となる経過措置が取られていることになっております。本市の場合は、令和7年7月31日までは、マイナ保険証をお持ちの方を含め、すべての国民健康保険加入者がお持ちの健康保険証を使用することができます。続きまして、健康保険証の新規発行が終了する12月2日以降の資格確認書等の交付についてご説明いたします。12月2日以降、社会保険の資格を創出し国民健康保険へ加入する方や、転入に伴い保険者が変わる方等には、加入手続き時に資格確認書等を交付することになります。まずマイナ保険証を保有している方には、資格情報や負担割合等を記載した A4 サイズの資格確認のお知らせをお渡しいたします。マイナンバーカードを保有していない方、および保有していてもマイナ保険証として健康保険証利用登録をされていない方につきましては、カードサイズの資格確認書を交付します。また国はマイナ保険証を保有していない方へ資格確認証を申請によらず交付する方針を示しております。そのため今年7月の一斉更新時に交付する健康保険証の有効期限を迎える令和7年7月には、マイナ保険証を保有していない方へは健康保険証に代わり資格確認書を交付いたします。この資格確認書の有効期限は5年以内で各保険者が設定することとされております。負担割合が年度により変わる場合がありますので、本市においては1年ずつ交付する方向で検討をしておりますけれども、いつまで交付するかを含めまして県の方針を踏まえて対応してまいりたいと考えております。私からは以上です。古畑健康福祉部長。私からは、3、マイナポータルとマイナ保険証を活用した連携サービスについての1、2についてお答えいたします。1、マイナポータルと塩尻市健康保険組
健康保険組合の特定健診結果の連携について、まずマイナポータルに掲載される特定健診の結果の項目についてお答えいたします。特定健診の結果は受診者に対して郵送により書面で通知しているほか、令和3年10月からはマイナポータル上でも検診結果を閲覧できるようになっており、マイナポータル上で表示するための情報連携は長野県国民健康保険団体連合会が県内自治体の検診データを集約し実施しております。特定健診の実施にあたり、本市では厚生労働省が定める標準的な健診保険指導の保険指導プログラムに基づく基本的な健康健診項目に加え、生活習慣病の重症化の進展を早期に発見するための心電図、赤血球数、血色素量、ヘマトクリット値を測定する貧血検査、血清クレアチニン検査などの検診項目を追加で実施しています。議員からご指摘のあった項目は、この追加検診項目に該当するためマイナポータル側に情報を連携しておらず、現状ではマイナポータルに検診結果が表示されない状況となっております。一方、市では基本的な検診項目に加え、追加検診項目を含むすべての検診結果を国保連合会に情報共有しているため、書面の通知には表示されている状況となっております。マイナポータル上には、一定の条件で追加検診項目を表示する機能が備わっていることから、本市としましては、すべての結果が表示されるようになることも想定し、引き続き国保連合会に対し、追加検診項目を含めたすべての検診結果を情報共有してまいります。次に、マイナポータルで新型コロナウイルスワクチン接種履歴のうち、6回目以降の履歴が閲覧できないことについてお答えします。マイナポータル上では、新型コロナウイルスワクチン接種のほか、肺炎球菌、麻疹、風疹などの予防接種に関する記録を確認することができます。新型コロナウイルスワクチン接種の6回目以降の記録は、現在、国及び自治体で接種記録を情報連携するためのマイナンバー連携システムの改修を進めております。今月末には市側のシステム改修も完了いたしますので、7月以降、順次表示がされる予定となっております。市民の皆様の中には、最多で7回の接種をされた方もおりますので、速やかに情報連携できるよう準備を進めてまいります。次に、丸2、マイナ保険証と塩尻市福祉医療費給付制度の連携サービスについてお答えいたします。国では、マイナンバーカードによる健康保険証利用に移行するにあたり、新たな仕組みとして、関係機関や行政機関などの間で必要な情報を安全に交換できる自治体・医療機関の情報連携基盤、パブリックメディカルハブ、略称で PMH を整備し、自治体システムと連動しながら、福祉医療費助成、予防接種、母子保険などに関わる情報を共有していくこととしております。これにより、マイナンバーカードに福祉医療費受給者証が紐付けられた場合、受給者はマイナンバーカードを利用することで、これまで交付している紙の受給者証を提示せずに、医療機関等を受診することができ、また、マイナポータルでご自身の受給者情報を確認できます。医療機関等では、
システム連携により最新の医療費助成受給資格を確認することができるようになるため、事務手続きが負担軽減され、入力誤りなど人為的なミスが発生しなくなります。福祉医療費助成のほかには、予防接種、母子、保健検診等で事前に予診票や問診票をスマホなどで入力し、マイナンバーカードを活用することで紙の接種券、受診券が不要になることや、マイナポータルから接種勧奨、受診勧奨を行い、接種・検診忘れを防ぐとともに、接種履歴や検診結果をリアルタイムにマイナポータル上で確認できるようにすることも予定されております。国はこの BMH の仕組みを令和8年度から全国的に運用する計画としており、本市はこのマイナンバーカードを利用した情報連携を実現するためのシステムである BMH の先行実施団体として、先月の30日に国より採択されております。また、今年度から福祉医療に関わる情報連携の実証事業に取り組んでまいります。なお、この実証事業は、本市のシステムと BMH システムとの連携検証となっておりますので、市民の皆様及び医療機関等への直接の影響はございません。私からは以上です。太田企画政策部長。私からは ③、マイナポータルの医療情報活用における課題についてお答えいたします。昨年度実施いたしました市主催のスマホ活用講座につきましては、電源の入れ方や電話のかけ方、インターネットの使い方などの基礎講座と、マイナポータルの概要紹介、 LINE やゴミ分別アプリの使い方を学ぶ応用講座を市内10カ所の地区公民館で開催しております。この地区講座はデジタルデバイド対策として、スマホ全般の使い方を学ぶ機会を提供することを主な目的としており、またマイナンバーカードを持っていない受講者もいることから、マイナポータルについては概要の紹介のみとさせていただいたところです。しかしながら、本年12月のマイナ保険証の一本化が近づいており、住民への周知を含め、医療情報活用に関する情報リテラシーの向上を図る機会の提供についても、自治体として必要な役割であると考えます。本年度につきましては、コア使用事例を会場とする個別講座や相談会の実施を予定しておりますので、昨年度の講座内容からもう一歩踏み込んで、マイナポータルやマイナ保険証の利便性を感じていただけるような講座の開催を検討してまいります。また、健康診断会場におけるマイナポータル利用支援につきましては、担当課と連携し、検討してまいりますが、想定される取り組みとして、検診会場の待合室等において、検診結果をマイナポータルで確認する方法を動画等で紹介するなどが考えられます。なお、議員ご提案の確定申告会場でのマイナポータルの活用につきましては、国税庁との連携や機器の設置、情報管理との課題がありますので、今後の研究課題であると考えております。私からは以上です。
山崎総務部長。私からは2災害を見据えた市の取り組みについての3点についてご答弁申し上げます。まず括弧1、災害時の各種団体地域等との連携についてでありますが、本市では県内の自治体や姉妹都市などの行政官における災害時応援協定と民間事業者等との協定を合わせて5月末現在で73の協定を締結しております。主な協定の内容として県内の市町村の相互応援協定のほか、姉妹都市である南伊豆町、糸魚川市、袋井市と締結している行政間の協定は被災自治体の要請に基づき食料・飲料水の提供や被災者の救出・医療・防疫および応急復旧に必要な資機材や物資の提供、職員の派遣等の支援を行う内容となっております。次に民間事業者等との協定としては、塩尻市建設業協会や塩尻市水道事業協同組合、塩尻市電気工事協賛会等と締結する協定では、公共施設や道路、上下水道等のインフラに関する損壊箇所や電気設備等の応急措置、障害物の除去等の応急対策を実施していただくこととなっております。遠地区医師会、遠地区歯科医師会、松本薬剤師会との医療救護に関する協定では、市内における医療救護所の設置や怪我人に対する医療措置、医療機関への搬送要請等の実施を依頼いたします。また塩尻商工会議所、 JA コープ長野など小売業者等との協定では、水や食料、日用品等の応急生活物資の確保供給を要請し、市民生活の安定を図ります。以上ご説明申し上げましたのは、市が締結する災害時応援協定の一部でございますが、いずれも市民生活の安定や被災者の生活再建、市の復旧復興に欠かせない協定内容となっており、今後も災害時に必要と考えられる協定については随時締結を進めてまいります。次に括弧2、災害時のコミュニケーションツールについてご答弁申し上げます。現在本市では複数の情報伝達手段を活用して市に災害情報等を確実に伝達できるように準備をしております。市内147カ所に設置した同方形防災行政無線のスピーカーを使用した放送と、その放送内容を録音し電話で確認できるフリーアクセスは音声による伝達手段であるため、子どもから高齢者まで携帯電話やスマートフォンなどの端末を使わなくても聞くことができます。緊急メール使用時によるメール配信やホームページへの情報掲載、LINE や X といった SNS による情報伝達、主要な携帯電話会社を通じて発信する緊急速報メールは、携帯電話やスマートフォンといった端末が必要となりますが、電波が届く場所であれば、屋内のような防災行政無線の音が届きにくい場所や、大雨等の気象条件に左右されることなく、手元で情報を受け取ることができます。市と塩尻コミュニティ放送株式会社との災害時応援協定に基づき、FM 放送を使って提供する緊急割り込み放送や災害情報放送では、お手持ちのラジオで簡単に情報を得ることができます。また、スマートフォンに専用アプリをインストールすることで、FM 放送の電波が届かない場所でも放送を聞くことができます。いずれの方法でも、市民の皆さんの生命・財産に重大な影響を及ぼす情報を速やかに発信できるよう整備しておりますので、市民の皆さんにも日頃から複数の手段で災害情報を収集していただけるよう啓発してまいります。次に括弧3、
災害時の公金受取口座の活用準備についてご答弁を申し上げます。マイナンバーカード保有者の公金受取口座の登録割合につきましては、自治体ごとの登録者数や割合は公表されておりませんが、デジタル庁のホームページでは全国のマイナンバー保有者に対する登録割合が 68.4% と公表されております。災害被災者支援関連の支給につきましては、居住する住宅に著しい被害を受けた世帯に対して支給される被災者生活再建支援金や、災害救助により死亡した市民の遺族に対して支給される災害弔慰金が考えられます。多くの市民が被災するような大規模災害時において、被災者支援関連の給付に公金受取口座を利用することは、被災者が給付金を迅速に受け取ることができる、また口座情報を記入する手間が省けるなど、被災者にとってメリットが多いと考えられることから、本市といたしましても本制度への理解を深めるとともに、大規模災害発生の際に対応できるよう準備を進めてまいります。私らは以上です。園原建設部長。私からは3、地域振興バスのダイヤ改正について、括弧1、括弧2の2点についてご答弁申し上げます。はじめに括弧1、ダイヤ改正までのステップとスケジュールについて、本市では令和3年に塩尻市地域公共交通計画を策定し、市街地ゾーン内の移動はオンデマンドバスで、市街地ゾーンと既存集落を結ぶ拠点間移動はステップ君の運行により、町中の便利な生活と農産村集落のゆとりある生活を両立する持続可能な地域公共交通体系の実現を目指し、取り組みを進めているところであります。市街地ゾーンのノルートへの転換につきましては、計画策定当時、特に中心市街地循環線の1便あたりの利用者数が 3.1 人と少なかったことから、効率的な運行を目指して AI を活用したオンデマンドバスの取り組みを進めてきたところであります。また市街地ゾーンと既存集落を結ぶ拠点間移動を継続しています北尾野線、瀬場線、総賀線、奈良川線の4路線は1便あたりの利用者数が 8.9 人から 15.6 人と、利用状況も良かったことから、多くの乗客を運べることが可能な定時低路線バスでの運行を継続してきたところであります。次にステップ君のダイヤ改正につきましては、利用者の利便性向上と効率的な運行を目的に、おおむね3年前に見直しを実施しており、令和8年4月からの次期改正に向け、本年から作業に着手するところであります。見直し手順とスケジュールにつきましては、本年度利用者の移動実態やバス停の利用頻度を可視化する移動実態調査、ステップ君を利用するヘビーユーザーへのアンケート調査、バス運転手へのヒアリング調査、および利用者や地域住民との意見交換会を計画しております。また令和7年度は調査結果や意見交換会等での意見を踏まえた上で、それぞれの地域に適した移動手段の検討およびダイヤ改正案等の調整作業を進めたいと考えております。次に括弧2、路線対象地域が検討準備すべきことは何かについてお答えいたします。北尾野地区でのダイヤ改正につきましては、移動データのみならず利用者の声などを的確に把握した上で必要な見直しを行うことが重要でありますが、議員ご質問のとおり、辰野経由の JR 中央本線、
辰野塩尻間の運行が本年3月の JR ダイヤ改正に合わせ上下線で合計8本減便になったことを踏まえ、バス利用者のみでなく鉄道利用者とも十分に公共交通の課題を共有し作業を進めていくことが必要であると考えております。またそれぞれの地区で持続可能な公共交通を作り上げていくためには生活の足となる公共交通に対しての利用意識の醸成を図り、地域公共交通計画にもあります地域住民自らが乗って残すの考えを皆さんにご理解していただき実践していただくことが大切であると考えております。いずれにいたしましても行政のみでは利用者視点に立った地域公共交通の構築は困難であります。今後作業を進めるにあたり多くの利用者や地域住民の皆さんに意見交換会に参加をお願いし、より多くの議論を重ねながらそれぞれの地域にふさわしい公共交通体系の実現に向け作業を進めてまいります。私からは以上です。花岡農林部長。私からは4鳥獣対策猿について3点お答えいたします。まず括弧1、瀬場地区に生息する猿に装着した GPS センサーの活用についてでありますが、瀬場地区におきましては長野県が令和4年度中の策定を目指していた第2種特定鳥獣管理計画の基礎調査において、ニホンザル生息調査の候補地に小曽部地域が選ばれたことを契機として令和5年度に塩尻市有害鳥獣駆除対策協議会事業として地元へのアンケート調査とセンサーカメラ設置による定点出没調査を民間業者に委託いたしました。本市ではこの調査結果を踏まえ地元説明会を2回開催し、追い払いや残砂除去等の環境整備に取り組むための地元協議会を立ち上げ、令和6年1月から3月にかけて出没の多い場所へ捕獲檻を設置し、猿1匹に GPS を装着しております。この GPS センサーの装着により地元協議会メンバーはパソコンやスマートフォンのウェブサイト閲覧ソフトで共通の ID とパスワードを入力することにより地図上で生息位置の確認が可能となっております。瀬場地区におきましては毎年4月からこの情報を活用し、市鳥獣被害対策自治体との情報共有を図っており、より効果的な場所へ捕獲檻を設置して個体数調整を行うとともに地元協議会への追い払い講習会を開催するなど住民による追い払いを支援することとしております。続いて括弧2、北尾野地区の猿被害対策の状況についてお答えいたします。北尾野地区におきましてはかねてより猿の出没や被害情報が寄せられていたことから、昨年7月に北尾野支所において対策会議を開催し、地元区長等より GPS 装着への要望をいただくとともに地域の皆様から猿被害の情報収集を行い、令和5年9月から翌6年3月にかけて猿の GPS 装着のための捕獲檻を設置しましたが、捕獲には至っておりません。本年度につきましては地区内の猿被害の出ている場所や時期、出没している群れの状況などの情報を地域の皆様からお寄せいただくことで GPS 装着用の猿の捕獲につなげてまいります。合わせまして地域の皆様が位置情報を把握できる体制を整えるとともに、出没や被害のある集落での地元の追い払い体制を構築できるよう調整してまいります。次に括弧3、 GPS センサーが装着されていない状況での猿被害防止対策についてお答えいたします。長野県の第2種特定鳥獣管理計画では、猿被害の防除対策は地域全体で連携して群れの追い払いや
電気柵設置による侵入防止を図ることが有効であるとされており、地元の皆様の理解と意欲が重要とされております。まず住民による追い払い活動としましては、農地や人家周辺に出没した際に花火やパチンコ等を使用し、群れの後ろからゆっくり追い払うことで人への警戒心を学習させることが効果的であると言われております。電気柵設置による侵入防止では、猿の侵入経路となる樹木や枝葉の除去等の周辺整備を実施した上で、対象作物や設置環境、維持管理のしやすさを専門知識のある業者等と検討し、設置することが重要となります。広域的に行う電気柵は、漏電した箇所や道路等柵が設置できない箇所から侵入されることがあるため、電気柵と追い払いを複合的に組み合わせて実施することが効率的であると言われております。また、猿の餌となる残骸や誘引物の除去、農地周辺の山林や耕作放棄地の整備などにより、猿の隠れ場所をなくす取り組みも、猿を地域から遠ざける対策となります。いずれも単発ではなく、多くの対策を複合して根気強く取り組みを継続することが重要であることから、本市としましても被害防止に向け地元への支援を行ってまいります。私からは以上でございます。久留米交流文化部長。私からは5、エンパーク改修時の学習スペースについてに関し2点お答えいたします。はじめに1、エンパークの改修工事の日程につきましては、先の百瀬智彦議員の質問へご答弁申し上げました、本年7月から令和7年1月までの7ヶ月、休館期間は本年8月から12月の5ヶ月としたいと考えております。工事期間中は市民交流センター内への立ち入りが制限されますが、立ち入り可能なフロアに仮事務所を設置し、証明書発行等の業務を継続してまいりますので、併せて問い合わせ総合窓口を設け、ご利用者の安全につなげてまいりたいと考えております。続いて、2、エンパーク改修工事期間中の学習・勉強スペースについてですが、こちらも百瀬智彦議員へのご答弁と重なりますが、現在エンパークをご利用いただいております皆様には、総合文化センター、広岡図書館のある北部交流センター、コア塩尻などをご利用いただきたいと考えております。引き続き塩尻市振興公社とさらなるスペースの確保に向けた調整を行い、新たな情報が発信できる段になりましたら、市ホームページ等さまざまなメディア媒体を通じ速やかに発信し、学生また保護者をはじめとする多くのご利用者の皆様にの不安解消に努めてまいります。私からは以上です。小野義行議員の質問を許します。はい、小野議員。各質問に対しまして丁寧なご答弁をいただきありがとうございました。ここでは再質問が必要になった項目を中心に2回目の質問をさせていただきます。1の2、塩尻市国民健康保険証とマイナ保険証の一本化について、このような対応計画の周知は非常に重要と思います。現状検討している周知の内容について答弁をお願いいたします。島田市民地域部長。
はい、周知の方法ですけれども、まあ、今年の秋以降でございますけれども、詳細が決まり次第、広報使用事例ですとか、市のホームページ等を通じまして周知をしていく予定でございます。また毎年広報7月号でですね、国民健康保険証の異性更新に関する特集というのも、掲載しておりますけれども、令和7年7月号では、資格確認書等の異性更新に関する特集記事を組みまして、周知を行うこととしております。以上です。小野議員。12月の切り替えを含め具体的な対応を検討されていることが確認できました。次に括弧3の丸1、マイナポータルと使用事例し国民健康保険の特定健診結果の連携について、この質問に関する答弁では憲法、利用しているシステム、政府が密接に連携してマイナポータルのサービスを実現していることが分かりました。このような現状を踏まえて市憲法では加入者からこのマイナポータルに関して質問があった場合どのような対応をするのでしょうか。市の担当も窓口があるのか、また市は要望などをどこに依頼するのか、答弁をお願いいたします。太田企画政策部長。マイナポータルの仕組みやシステムに関する問い合わせ、やご要望については、企画政策部のデジタル戦略課が対応するようになってまいります。ただ保険証ですとか保険制度に関する問い合わせとなりますと、市民課等の直接の担当課が、担当になりますし、受けた要望等についてはですね、機会を取られてデジタル庁に報告することも可能でございますが、可能な限り基本的にはですね、デジタル庁のホームページ等でご本人からご要望していただくようにご案内を申し上げているところです。以上です。小野議員。市民からのマイナポータルの医療関係の問い合わせは今答弁がありましたとおり非常にシステム的、関与する組織、政府、自治体すべてが関わり合っているものですから、このような問い合わせが来た場合市の窓口担当者も非常に難儀する事例が多く発生するかと思います。その際は市民に適切に円滑に対応できるよう期待しております。丸にマイナ保険証と使用事例し福祉医療費給付制度の連携について、先ほどの答弁でこの PMH 事業で令和6年先行実施事業に塩尻市が採択されたことは今後を見据えて非常に重要であるかと思います。この採択にあたり準備された皆様職員関係者に感謝申し上げます。政府と連携し数年後には時給車掌なしの窓口対応が可能になっていることを期待しております。丸3、マイナポータルの医療情報活用における課題について、マイナ保険証が徐々に普及している現状が確認できましたが、実際にマイナンバーカードを利用している患者さんは少ないという事実があります。そこで、マイナ保険証利用啓発活動としてキャンペーンを政府と連携しながら展開するというのはいかがでしょうか。具体的な対応は不要です。対応内容は不要です。答弁をお願いいたします。太田企画政策部長。ご提案いただいたキャンペーン等につきましては、また関係機関等と連携する中で研究してまいりたいと思いますが、保険証の活用に向けてですね、市民の皆様が安心して、保険証を利用できるように、国や医療機関と連携しながら
丁寧に説明を行うなど、周知が図られるよう取り組みを進めていきたいと思っております。以上です。小野議員。このような現場の状況を踏まえて、マイナンバーカードとマイナ保険証の一本化への市の対応について、再度ではありますが、市長としての決意、意気込みが感じられる答弁を今一度お願いいたします。野瀬市長。はい、今の論じられるマイナンバーカードですが、まずはこう保有率、先ほど7割と答弁しましたけど、そこを上げていかないといけないと思ってます。まあ、一国ね、国や県のこう情報も変わってきたりするところもあろうかと思いますので、そういうのを適宜捉えながらですね、こう保険証の関係ですけれども、そのマイナ保険証の関係でこう必要なときに医療機関を受診することができなかった、そのようなことが決してないようにですね、きめ細やかな取り組み、これは本当におじいちゃんおばあちゃんとか非常に難しいと思いますし、私もこう使ってみると非常に暗証番号何だったっけとかそうやってねこう思うときもありますので、そういうこともこう考えながらこう丁寧なですね取り組みを進めていきたいと考えております。以上です。小野議員。ありがとうございました。次に、災害を見据えた市の取り組みについての括弧1、災害時他地域との対応連携についての対処方法について、市は防災協定をこのようにたくさん締結していることに驚きました。たくさん締結はされているのは分かりましたが、まだまだ協定締結が必要な分野がないのかお聞かせください。山崎総務部長。はい、協定締結新たに必要あるいは強化が必要と考えている分野といたしましては、高齢者や障害者など災害時の要配慮者のための福祉避難所などの確保を目的とした民間福祉施設でありますとか、他自治体からの応援職員あるいは災害ボランティア、そういった方の受け入れ、また、避難所の損壊等により避難所の収容人数が不足した場合などを想定し、民間のですね、旅館やホテルなどとの締結、あるいは、支援物資の集積場所から避難所等への輸送を担う運送業者との協定などが必要ではないかと考えております。以上でございます。小野議員。わかりました。このような協定の内容が円滑に効率的に展開されるためには日頃の地道な準備が必要と思います。防災協定を結んだ相手との確認交流、防災協定に関わる訓練など説明をお願いいたします。山崎総務部長。はい、災害時応援協定を締結している企業や団体等とは年に一度災害発生時に備えて担当者名やその所属部署ですね、あとは緊急連絡先用の電話番号などの確認を文書により行っております。また協定内容に変更があった場合も随時見直しをしております。また訓練につきましては毎年9月に実施いたします市民総合防災訓練におきまして、社会福祉協議会によるボランティアセンターの設置運営訓練、あるいは COG コミュニティ放送株式会社による臨時災害放送局の開設、 FM 放送を使った情報発信の訓練等を実施しております。またコロナ前でありますが市民総合防災訓練と同時に園地区医師会松本薬剤師会による臨時救護所の設置、あるいは傷病者のトリアージなどの医療救護訓練を実施しております。今後は市職員の災害対応能力の向上を目的とする職員頭上防災訓練等において、災害時応援協定締結先との水や食料等の生活物資の供給依頼、公共施設等の損壊箇所の応急復旧の依頼等に関する訓練を取り入れまして、災害時における協定の実効性の向上に努めてまいります。以上でございます。小野議員。ありがとうございました。協定の締結先との訓練を取り入れ、
災害時における協定の実効性のさらなる向上につながる活動をお願いいたします。次に5、エンパーク改修時の学習室の利用についてお伺いいたします。日程、検討している概要は分かりました。しかし学校関係者への事前の連絡の時期や効果的なアナウンス方法についての具体策が見受けられません。いかがお考えでしょうか。答弁をお願いいたします。久留米交流文化部長。小中学生や受験生への休館期間や学習勉強スペース等の確保につきましてアナウンスでございますが、現在国の補助金採択の決定を待っておりまして、詳細な情報が提供できない状況でございます。しかしながらエンパークをですね、ご利用いただいております方、またその関係者の皆様の不安はごもっともでございますので、できますれば7月上旬を目途に現在行っております SNS 等での周知をするほか、学校関係者への事前アナウンス、また市民交流センター内で学生に主にお使いいただいておりますエリア、通路等への掲示、合わせて登下校で利用します JR 塩尻駅構内等への案内掲示等を行い、適時的確に情報が届くようさまざまな手法を用い、積極的な広報に努めてまいりたいと考えております。小野議員。ありがとうございました。目標ではありますが、7月上旬に本件について何かしらのアナウンスがあることが確認できたことは、受験生とその PTA の皆様などの関係者にとって朗報となりました。最後に被災者のIT コミュニケーションツールについて提案を含めてお願いいたします。市は災害時さまざまな ICT 機器を活用し準備できていることが確認できました。私は特に高ぼっち高原 FM が災害時非常に有効に活用できると確信しております。塩尻地域密着のコミュニティ放送であること、放送電波状況の芳しくない地域でもインターネット経由でスマホ PC などの ICT 機器で放送を聞くことができるからです。参考までに高ぼっち高原 FM では本日朝もあったのでありますが、毎月第2週の月曜日に、そこのところちょっと聞かせて市長さんという番組があります。防災関係の情報発信に限らず、ここでの市長からの広報を参考にした言及は非常に有効ではないかと思っております。いつものように元気で明るい口調で市長の放送に期待しております。以上をもちまして、私のすべての質問を終了させていただきます。ありがとうございました。以上をもちまして、小野義行議員の一般質問を終結いたします。この際、10分間休憩します。